それでは早速アビスパから。キックオフ福岡若手新年会。イエーイ、はい、森山先生タイトルコールありがとうございます。明けましておめでとうございます。おめでとうございます。はい、今日はアビスパ福岡のクラブハウスからほど近いこちらのレストランでアビスパの若手コンビ鶴野選手と森山選手、そして今日はお兄さん役で小田選手に来ていただいております。よろしくお願いします。お願いします。お兄さん役ですけれども、はい、おじいさん役です。おじいさん、お兄さんや言ってる人じゃないのに。あ、アマスさんですか。本来ですね、事前情報によるとあの茂美選手があのいらっしゃるという予定もあったんですけれども、はい、茂美選手は今日はいらっしゃらないですね。今日はお休みです。はい、なんでですか。今日は卒論が終わんないからです、はい、学生らしくていいですね、はい、今回は福岡市東区那珂にあるメキシコ料理店チリジョーを使わせていただき、若手選手2人と茂美選手に代わって参加してくれた小田選手でたっぷりトークしていきます。鶴野選手 の、 その卒論のテーマとかって覚えてますか。アビスパ福岡が J1 で戦い続けるための必要条件。すごいです。聞きたいですね。ざっくりどんな内容なんですか。 J1 のプレー分析と経営面とかのを、まあ、表に出したりして他のチームと比べたりとか、まあ、グッズ販売とかスタジアム収益とか、まあ、そういうので、まあ、ここよりここが劣ってるよねとか、まあ、あとは勝ち点と人件費をの差額を調べてどこが一番効率よく勝ち点を取ってるかとか、そういうのを調べました。経営側でも回れるってことですね。はい、全然お願いします、はい、すごい、はい、TNC で TNC でそうなんですね、はい、実際茂美選手とかと交流はあんまないかな。嘘つけめちゃくちゃあるやん。あるめちゃくちゃある大好きです。どんな方なんですか。なんかアホっすよね。いじられキャラですね。ずっと前から高校ぐらいから、ね、なんか見た感じ結構真面目。おいしいと思ってるよね。言ってました、おいしいっすって俺最初いじってなじませてやるから、はいはい、おいしいっすって、それ浸透してきてすごい。鶴野選手がじゃあ結構お兄さん的ポジションになってるんですか。いやいや、同級生みたいなもんすよ。なんか新たにちょっとせっかくなんでじゃあピザですか。今いただきましょう皆さん。ピザ、はい、わあ、震えすぎ、震えすぎ。インサート、おじいちゃんこれ、おじいちゃん、はい、あざす。ごめん、俺が触った。全然全然。一番汚いっす。一番汚い。いただきます。いただきます。いただきます。チーズのピザ、うん、おう、どうですか。ニンニクが効いてます。おお、あ、ニンニクが効いてる。絶対効いてないでしょ。本当すか。ニンニクが効いてます。それだけ。結構チーズ入ってますけど。おお、気づきませんでした。そう。うまい。なんかあの川崎宗則さんがよくいらっしゃる。あ、そうなんですね。なんかつながりがあるんですね。あ、そうです。はい、いとこです、ね。一緒に来られることとかなかった。まあ、ないですね。お正月とかあのは、まあ、行きますけど。あ、じゃあこの新年も。はい、あります。いいですね。ご飯行ったり一緒に、あ、どうぞどうぞ、めっちゃうまいです。はい、早速なんですが2024年になりますがどんな1年にしたいですか。去年優勝したんで2連覇できるように、と他の、まあ、天皇杯であったりリーグ戦でもまあ優勝を目指して頑張りたいなと思います。サッカー面もですが、プライベートじゃどんな感じですか。プライベート、ゲームだけじゃなくて、いつも趣味はあって聞かれたゲームってしか答えなくて、ちょっと皆さん困らせてるんで違う趣味も見つけようかなって思います。例えば何がしたいとかあるんですか。まあ、それこそキャンプとか。おお、アウトドアになってしまうかもしれない。はい、アウトドアにちょっと、はい、目指して。キャンプはされるんですか、プライベートでは。しないです。あ、しない。で、趣味は行くやん。でも先輩に呼ばれたらついてくればいいな。じゃあ嫌なんだ。嫌ではないです。嫌ではないですよ。嫌ではないです。嫌ではないです。よかったよかった。長石くん、長石選手と一緒に行くんですけど、長石くん料理うまいんで、うん、ホルモン焼き作ったり、鍋みたいな作ったりしました。森山選手はどんな一年にしたいですか。サッカー面では去年ちょっと膝大怪我しちゃったんで、怪我しないように1年間しっかり戦えるシーズンにしたいです。まあ、私生活面では
自分一人暮らし始めたんで、はい、家具揃えたり充実した一人暮らしを送れるようにしたいです。まだ家具揃ってない状態なんですか？まだ半年も経ってないんで、そんなに揃ってはないですね。なんかちょっとした小物とかを揃えていい雰囲気で生活したいです結構先輩の家とか遊びに行ったりとかあるんですか？いや、そんなに行ったことないんで、一口おしゃれ。そうなんですか、はい、こだわってる。そうですね、ミニマリストで全然なんもないってことですか？まあ、いいものを少なく、少なくね、はい、例えばなんかこだわってるもので言うと。でもテレビ捨てたよ。テレビなくして。なくして、75インチのテレビをもう実家にあげて、はい、プロジェクターを壁に。ポッピンアラジンとかですか？ああ、そうです。アラジン2。確かに、でもミニマリストですね。そうですね。あと両側にダイソンのロボット掃除機買ってもらったりとか。それ何のですか？プレゼント？プレゼント、誕生日プレゼントで買ってもらったんです。プレゼント送り合ってるんですか？はい、僕もあのヘッドホンの、試合前につけてるやつ。あれ、小田選手のプレゼントだったんですか？そうです。好感度上げようとする両家の名前出してる小田選手はどんな一面にしましょうか？君らと一緒ですそこをミニマリスト続かないですか？あ、終わってました、まあ、今年以上の結果をサッカー面では出したいですね。個人的には5ゴール5アシストを今年は目指して、あ、2023年シーズンは目指してやったんですけど、はい、そこには届かなかったので、うん、そこを達成できるようにやっていきたいです。では私生活の方がいかがですか？私生活はもっと物を減らしたいです。さらにですか？はい、服とかですかね服が多いですか？いや、少ないですけど1年間着てない服とかあるじゃないですか。そうですね、そういうのを減らしていきたいですね。さらにこの続きは番組の後半でもお届けします。デビュー戦、おお、まあやっぱりそこを目指してリハビリ頑張ってきてたので死を今回は全国屈指の強豪東福岡高校サッカー部、過去公式戦52戦無敗を成し遂げ史上初の3冠を達成。しかし近年は選手権で2年連続県予選敗退。そんな東福岡高校サッカー部に半年前新たな風が。以前はゴールキーパー専門のコーチがいなかったので生徒だけで練習していましたが、ゴールキーパーコーチに元 J リーガーが就任。その人物とはアビスパファンならおなじみ神山隆一。現役時代にはアビスパなどで16年間活躍、 J リーグ通算265試合に出場、神セーブでアビスパの J1 昇格に貢献しました。東福岡高校サッカー部のコーチになぜ就任したのでしょうか？キーパーコーチ、まあ、専任が、まあ、一応名前はあったんですけど、なかなかずっと来れないっていう状況があったんで、まあ、それでやっぱなるべく常に一緒にやっててほしいっていう部分でお話もらいました。就任しておよそ4ヶ月、神山コーチから見た生徒たちは、力はあるのに、まあ、それを発揮できてないかなっていうのはありますし、まあ、あとまだまだ甘えもあると思うんで、まあ、練習からしっかり強度を持って、まあ、今取り組んでます。そんな神山コーチの指導方法はというと、まあ、結局やっぱキーパーってその試合自体はそんなきつくないですけど、まあ、練習はやっぱりこうすごい強度やってっていうのが僕の中では昔から、まあ、現役の時はそうだったんで、練習めっちゃきついけど試合はねそんなに頭使う方が多いんで、まあ、キーパー練習の中ではやっぱりまずステップワークとか、まあ、あとはこう筋力の強化、まあ、練習の中での筋力強化なんで基本的にはもう練習量を上げてその分でキーパーの筋力を上げていくっていう部分かなとは思ってます。生徒たちとは打ち解けてきましたか？自分的にはまあそのなるべく接しやすいっていうか、まあ練習のね厳しさもそうですけど、まあ厳しい中に楽しさ、まあそこも自分の中でちょっとこう入れながら、まあ選手とのコミュニケーションも取りながら、まあなんかこうねコーチだからってこうちょっととっつきにくいとか、まあそういう部分はなく、なるべくちょっとフレンドリーだけど、まあ練習になると鬼になるぐらいの、はい、っていう意識は持ってます。
就任後初の選手権では惜しくも全国大会へは進めませんでしたが、本来ね力はやっぱある選手たちが多かったんで、まあ、それを決勝の舞台でこうなかなか出せなかったんで、まあ、そこをやっぱしっかり持っていけるように、まあ、スタッフもやっぱこう選手も、まあ、また次、ね、1年後ですけどそこに向けてやっていけたらなと思いますけど。神山コーチ自身の目標は、キーパーが、ね、東から J リーガーが出ることが、まあまあ、僕にとっては、ね、教えた選手がやっぱ J リーガーになるってすごい嬉しいことですし、まあ、そこに向けてやってもらうのは当たり前ですけど、まあ、やっぱり人間としてこうしっかりと、まあ、東福岡の選手は社会に出てもとても礼儀が良くていい選手だねって言われるように、だからそういう部分もしっかりと、まあ、人間性も含めて、まあ、成長させていけたらなと思います。そんな神山コーチが来て生徒たちはどう思っているのでしょうか。これまでは自分たちでメニュー考えて自分たちで課題取り組むとかだったんですけど、神山さん来てからはそのもっと細かいところまで教えてくれるようになって、もうステップとかそういう一番最初のところから立ち止まって考えたんで、だいぶ自分も自信につくようになりました。まあ、キーパーコーチがいるいないだけで、まあ、練習のきつさやったり、まあ、疲労の意識とかやっぱ変わってきたんで、まあ、そういった意味で神山コーチ来てもらって、まあ、成長できているし、やっぱもっと成長していかないとなって思います。まず練習メニューが自分たち定まってなくて、アップしてそのままもフィールドのシュートを受けたりしたんですけど、しっかりキーパー練習の時間も作ってもらって、基礎の技術がもうぐんと上がりました。ぐんと、はい、ぐんと上がりました。そしてさらに東福岡高校サッカー部に新監督が就任。意気込みを聞いてきました。伝統のあるチームなんで、はい、やっぱり背負っていかなければならないものがやっぱりたくさんあるんで、これをもっともっとこう発展していきたいなと。それも伝統もある中でももっともっとこう発展できるように、いろんな環境面、うん、そういうところをもっともっと設備しながらですね、さらにちょっと強くしたいなと、いきたいとも考えています。そんな平岡監督にとって神山コーチの存在はとても大きいようで、もう嬉しいの一言ですね。キーパーがいいキーパーが来てくれてるので、そのキーパーの専門のやっぱり指導者がきっちり、まあ、基礎的なところ、筋力的なところも含めて、そして心の部分もですねサポートしていただけるんで非常に助かっています。やっぱりメンタル的なところも少しずつこう変わってきてるし、ポジティブな発言も随分と多くなってますし、また筋力トレーニング、そういったところ もきっちりやろうというふうな部分もありますし、神山コーチは、まあ、キーパーとしては足で行くなっていうところと見逃すなっていうところ、そういうところをきっちり伝えてくれるんで、我々もそういうところをクローズアップしながらですねやってますし、彼らも選手たちもそういうところは意識的に取り組んでいる、少しずつ変化があるというふうに見えています。新たなコーチが加入したことにより、強豪東福岡高校サッカー部のさらなる進化に期待が膨らみます。そして CM の後はギラバンツの選手たちが旦過市場で新春特別企画。連続で連続で味が進んでますね。関西が出てますけど。続いて今週のギラバンズ特集は、新年明けましておめでとうございます。今日はオフ企画といたしまして、ギラバンズの選手の皆さんと、そして名物マネージャーの方に来ていただきました。よろしくお願いします。お願いします。背番号9番の平井俊です。よろしくお願いします。お願いします。背番号25番の坪郷来希です。よろしくお願いします。お願いします。マネージャーの津田です。よろしくお願いします。お願いします。皆さんから人気でてっちゃんが動いたらもうみんな笑うみたいな、今日は地元北九州のことをもっと知ってもらいたいということで、ここ旦過市場でシーズンの報告と、そしてオリジナル丼を作って最後一緒に食べましょうという企画です。はい、どうですか。
この企画。もう美味しい丼作りたいと思いますよ。そんなことしたことありますか、ここで。初めて来るんで。あ、旦過市場自体ですか、はい、じゃあちょっといろいろ練り歩いていきましょう。はい、今回は少しずつ復興が進んでいる旦過市場で地元の名物グルメをギラバンツの選手たちに食べていただきます。まずは美味しいお肉とお惣菜が人気の田中商店に協力してもらい、オリジナル丼作りに使うご飯と器をいただくことに。結構食べる方ですか。もうそうですね、こんぐらいの茶碗だったら2杯ぐらいは。え、1食でですか。はい、食べちゃいます。本当に。須田さんどれくらい食べるんですか。いや、これ3杯上回り。はい、てっちゃんも本当すごいですよ。少し多めのご飯をいただいたところで、上に乗せる食材を求めて街ブラスタート。ここがメイン通りなんですが、まず最初のお店がこちらですね。小倉かまぼこ、はい、このお店もあのギラバンズ そのミクスタにいろいろと出店していただいているというところなんですけれども、ではシーズンの報告を、はい、お願いします。2023年は応援などサポートなどありがとうございました。2024年は2023年で悔しい思いをしてもしたので、その思いっていうのを忘れず飛躍できるように頑張りたいと思います。はい、応援します。ありがとうございます。よろしくお願いします。ポスターも飾っていらっしゃいますね。そうですね、もうギラワンツはもう応援してます、ずっと。はい、個人的にも僕してますので。ありがとうございます。そして小倉かまぼこで丼に乗せる具材が、うちその看板商品、このカラッペっていう魚のすり身に、人参、玉ねぎ、胡椒を混ぜ込んで、周りを薄いパンで巻いてあげてるんで、それが一番よく出る商品にはなります。食べたことありますか。ないです。ないです、ね、ないですよね。てっちゃんなら何にしますか。俺も紅生姜めっちゃ好きやけど、これ絶対2番人気はあの卵天ですね。確かに卵天できます。これも人気ですかね。卵、カラッペ、卵、あとモロコシ天とか。わー、美味しそう。だからここは出ます。ということで、半熟卵天と一番人気のカナッペをいただきました。今後ともよろしくお願いします。ありがとうございます。続いてやってきたのはマグロ専門店の九州マグロ。2023年は、応援ありがとうございました。お疲れ様でした。ありがとうございました。2024年は、さらに飛躍していけるようにいい一年にしていきたいと思います。今後ともよろしくお願いします。頑張ってください。ありがとうございます。こちらではおすすめのマグロの角切りをいただきました。ゴルフの選手ですよね。思いました、私も。どうぞ、お待たせしました。ゴルフの、あ、そうです、お久しぶりです。そうですよね、お久しぶりです。2週間ぶりぐらいです。ありがとうございます。ちょうどわさびついてるなってつけてください。ありがとうございます。そして小倉名物ぬか味噌炊き店の藤田では、まずはこう上がってどんどん上を目指していってもらえたらと思っていつも応援してます。ありがとうございます。こちらではぬか味噌炊きの試食もできるということで、あ、どうもなくて、いやいや、連続で連続で味が進んでますね。関西が出てますけど。さらに漬物屋さんの宇佐美商店では、あ、ありがとうございます。両方抜けてます。ありがとうございます。彩りが良くなりましたね、さらに。大事だからね、彩り。そして最後はこちらのお米屋さんで、 J2 昇格に向けて頑張りたいと思います。よろしくお願いします。もう急ぐために J1 行っちゃう。一気にはいけないですけど、一気に1個ずつ、ね、はい、うん、結構ギラバンズ応援されてたんですか。そうしたよ。もうでもね、やっぱね、熱狂しないですね、まだね。やっぱ熱狂をさせていただけるようなね、こう成績で、はい、ね、あの楽しませていただきたいと思います。僕らもほら、あのミラバンさんにね助けられてここまで来ましたので、うん、その恩も忘れてませんので、しっかり応援させていただきます。縁起物のいなり寿司を乗せて完成。オリジナル丼が完成しましたので、早速実食といきましょう。どうですか、この見た目。
迫力がすごいですね。カンガの良さが詰まった料理です。美味しいです。美味しい。玄米とみんなで初めて食べたんで。うんうん、どんな感じがする？うん。外サクサクしてて、中は何なんだろう。すり身って言ってました。すり身の味ですね。すり身の味だった。こういう町の人と触れ合うってことは、まあ、なかなかないので、今日いい経験だったし、まあ、たくさん応援してもらってるんだなっていうのはとても感じました。このお皿頑張っていかないとなと思います。そして CM の後はアビスパ若手新年会がまだまだ続きますよ。デビュー戦、おー、まあやっぱりそこを目指してリハビリ頑張ってきてたので来てよ。さあ、それでは企画の方に移りたいと思います。はい、お題でキックオフ新春ハチトーク。イエーイ。はい、今日はですね、あのこの箱の中にあのお題が書かれたボールがたくさん入ってますので、順番にボールを引いていただいて、そのテーマに沿ったお話を今日たっぷり皆さんにしていただけたらなと。まず鶴野選手が引いたトークテーマはデビュー戦。おお、デビュー戦。ちょっとカメラに。いいお題じゃん。デビュー戦です。最初のトークテーマはデビュー戦。鶴野選手のデビュー戦覚えてますか？もう、はい、はい、昨日のことのように。おどんなデビュー戦でしたか？まあやっぱりそこを目指してリハビリ頑張ってきてたので来てよ。2人ともものに。ルヴァンカップ開幕の新潟戦、ホームでデビューしました。スタメン？スタメンです、うん。まあ、アップの時はめっちゃ緊張して、うん、ボール足につかなかったんですけど、まあ、いつもつかないんですけど。まあでも試合入るってなった時はもう緊張もほぐれていい感じで入れたんで良かったです。なんかその時のそのプレーの時とかのことも覚えてるんですか？まあ、やっぱり点取ったんで、そう、はい、一番、うん、まあ、頭に残ってです、うん。そして28番の鶴野選手に変えて9番のルキアン選手を送っていきそうです。佐藤亮から鶴野、鶴野決まったー、ゴール。レバンカップの第1戦、まず先制ゴールを挙げたのは福岡鶴野レイジ。デビュー戦でゴールを決めるっていうのをまず一つの目標としてやってきてたので、それを見事達成することができたので良かったと思ってます。次週も爆笑8トークまだまだ続きます。